ノーヒットピッチングを途切れさせた。もしあれでイチローがヒットを打ってなかったら、それでも6回で塩崎を変えたかな。そのあたりが一つの、まあ後になってみると考えたくなるところですが、おそらくまあ記録が厚い中で負担が大きくなってしまいますので、ヒットをあの時点で打たれてなくても塩崎を6回で変えたかもしれません。その一郎4割で迎えた今日のゲームでありますが、4割ということは3打数1安打では下がってしまいます。もう1本打っておかないと4割をキープできないというふうに考えて、凡退ですと3割9分9厘、3打数の2安打にしておけば4割というアベレージは維持できます。やっぱり年間の最多安打記録までどこまで迫れるか。一応140試合に出た藤村富夫さんが191というのがあって、130試合制の下ではパリーグでは近鉄にいた新井が128試合に出場して184本というヒットを打っています。これがですから130試合制ではパリーグの中で一番多いヒット数、一応目標になるのはまずとりあえずその184本ということになりますが、現在のところのイチローのヒット数は111本。今日終わりますとオリックスは67試合、今日は67試合目ですから、あと63試合ですが、ベテランになってから新井は打ちましたので、まだ若いこのイチロー、それを破る、まあ、気力体力、そういったものはあるんじゃないかと思いますが、この打球はセンターに抜けました。4割台キープ、112本目のヒットを打ちましたイチローです。では今のイチローのヒットが3本目、3本のうち2本がイチローです。このヒットを打った鈴木、その鈴木イチローのヒットにも価値があります。どこまでこのイチローの快進撃が続くか、あまり騒ぎすぎずに冷静にこう見ていこうと思いますが、藤井は三振です。ワンアウト一塁、初球打ちレフトへ、トマシノが取りました。初球からこういうところで行くパンチの対でライオンズリード、9回の表ツーアウト一塁。ショートゴロ、すくい上げた田辺、セカンドへ送球してフォースアウト、試合終了。